晴らしい熱気に包まれ、今日のゲーム、両チームまずこの立ち上がりは北澤さん、どうご覧になりますか？今の段階で仕掛けていくのか、あるいは相手の出方を伺うのか、まだわからないですけどもね。序盤ですのでじっくりそのシュート決まった、先制フランス。ポグバ、このボール奪いに行きます。前半17分です。トゥリャムからコロムアニ、ウスマヌ・デンベレ、マッチアップのシーン。チュアメニ、カットに行きます。裏へのスルーパス、ウスマヌ・デンベレ、ヘッドだ、決まった、追加点フランス。素晴らしいパスワーク、インターセプトを狙う。テュラムへ、ポグバからマチステル、ここはつながりません。テュラム、これは来た、振り抜いた、いい反応。いやー、キーパー素晴らしいですね。いい反応でした。ポグバ、チュアメニ、このボールをカットします。コロムアニ、カウンターですよ。スペースに出す。おっと、いいボールでしょ。このパスを受ける。裏のスペースを狙う。ウスマヌ・デンベレ、デンベレへ、ウパメカノ、奪いに行きます。グリーズマンから右サイド、自分で行く。マイナス方向、テューラム、いやわずかに右へそれました。フランスがここまでリードしていますが、北澤さん、この後ハーフ終了までの残り時間、どう戦えばいいんでしょうか？前半これからリスクを冒すような状況じゃないですからね。相手が前がかりに出てきたらそこをつく程度でいいと思いますけどね。トゥリャムからコロムアニ、テュラムへ、どう入るか。頭、スルーパスにうまく反応してシュートまで持っていきましたね。フランス、今のカウンターは危なかったですよ。バラン、やはりヘッドで狙ってきます。ポグバから左サイド、ジュール組んでからコロムアニ、ポールのこのパス、ここからですね。空いてますからね、縦行きたいところですよね。ジュール組んでカットに行きます。スペースを狙った。ジュール組んでからのボール、これはクリア。もう一度来た、フランス3点のリード、素晴らしい。ここはディフェンスの対応。さあカウンターを仕掛けます。このボールに触ります。グリーズマン、シュートがあります。シュート、ゲットフランス。このゴールであと2、クロースからエンバペ、相手の方が数的優位という状況でしたが、ディフェンス見事でしたね。ディフェンス落ち着いて対応しましたよね。ファールで止めてもおかしくないシーンでしたからね。チュアメニ、これは合いません。さあつながるか、どうだこのシュート、決めたフランス、1点差に追い上げます。素晴らしいスルーパスからのフィニッシュ、タイミング完璧でしたね。そうですね、タイミングバッチリでしたよね。一瞬の判断でしたけど、パスも正確でフィニッシュも落ち着いてましたよね。ベンゼマ、下同点フランス、ここに来て同点です。カマビンガ、レフリー試合終了のホイッスル。3対3、激しい点の取り